サイコロ振って行き先決定、くまモン熊本ふれあい旅。今回は2位、どこでしょうか。山鹿市の伝統の技に触れ、避暑地としてにぎわう渓谷を訪ねました。さあ、くまモンとのふれあい旅です。さえちゃんです、よろしくお願いします。さあ、今回は山鹿市でどんな触れ合いができたのか、こちらをご覧ください。熊本の歴史が息づく山鹿市にやってきました。山鹿市といえばやっぱりこちらですよね。国の重要文化財に指定されている八千代座、日本でもね本当に有名な趣のある芝居小屋ですけれども、くまモンと一緒に回りたいんだけど、くまモンが、どうしたの、くまも人力車、うわよいしょ、狭い、よく入ってたね。ちょっとくまモンと一緒にサイコロを振って出た目のお題を達成です。今回のお題は3番は何だろうか、いくよ、じゃん、寮を探すもん。寮を求めて早速聞き込み開始。すると海外からの観光客に出会いました。 Where are you from? We are from France. フランス、oh, I'm Paris. パリから。 Do you know Kumamo? Yes, we know Kumamo. We are very proud to meet Kumamo in Greece. 本当ですか。髪型がおしゃれなお父さん、クマはフランスでも大人気でした。山鹿の寮を探しているんですが、ここの近くでもできることといえば、こうやってこれですね、ダミうちわって言って渋うちわがあるんですけど、これは涼しいですね、うん、渋うちわいいよね。確かに渋うちわとは、うちわに柿渋を塗って防虫効果や強度が増した熊本県の伝統工芸品です。訪れたのは山鹿市鴨戸町北見にある老舗栗川商店。山鹿市北見地区は内輪の日本三大産地の一つで、多くの内輪店がありましたが、今ではここ一軒だけ。昔ながらの方法で内輪を製造しています。これこんなの渋い色になってるでしょ、はい、これは昭和4年に作った、現役用が。大切に使えば100年以上使えると言われ、縁起物としても人気なんです。さらにすごいうちわがあるということで見せてもらったのがこちら。最強うちわ何ですかそれ。これ水濡れても叩いても破れないっていう。このうちわは番傘などで使用するエゴマ油を和紙に塗っているもので、水や衝撃にも強く丈夫なんだそうです。くまモンも伝統の渋うちわ作りに挑戦。昔からの道具を使い、うちわの型取りに挑戦したんですが、ここしか切れてないわけだ。カーブのところ。よし、入れた。2回目でもう上手ですよね。いや、下手くそだよ。そうそう簡単にはいかず、修正してもらい、とりあえず使えるようになりました。くまモン柵で、ね、柿渋を塗って乾かせば完成。くまモンの作った渋うちわは後ほどスタジオで紹介します。寮を求めてやってきたんですけれども、寮の感じられる場所を教えていただけないですか。いや、冷たいところでもいいの。はい、竹山渓谷もあるよね。それも有名だよね。もうこの時期だったらにぎわってる。にぎわってるね。涼しい、うん、教えてもらい訪れたのは山鹿市河北町にある竹間渓谷。ここはバンガローなどがあり、キャンプやバーベキューを楽しめる避暑地として人気の自然豊かな場所です。私も川に入ってみました。冷たい、キンキンに冷えてますよ。汗が本当に一気に引いた。気持ちいい。水もきれいで気持ちよかったです。また水遊びをしている子供があるものを発見。お魚、ほら、お魚、お魚、
サワガニもいるんですね。そんな子どもたちに人気なのが水の流れを利用した滑り台。楽しそう。面白そう。やってみたい。あの座ったままの体勢で、ね、綺麗に滑り降りたね。どこから来たんですか？西郷市。西郷市から来たの。どう？ここは冷たい。冷たい。え、涼しい？それとも寒い？寒い。寒い。川に入れず寂しそうなくまモンのために取り出したのが、先ほどの水につけても破れない最強うちわ。冷たい川の水につけて仰ぐと、気持ちいいですよね。どう？涼しい？涼しい？なんか冷蔵庫開けた時みたいな感じ。涼しい風が来る。気持ちいい。いいね。では、両スポットを探すもん、クリアでいいですか？よし、クリアです。いやー、竹馬結構は今日もおそらくにぎわってるでしょうね。そうでしょうね。子供たちの歓声が、この時期に最高なところ、素敵なところだ。もう最高な場所でした、ね。まあ、浅いところも多いので、家族連れがね、本当にこの日も多かったんですよ。そうですか。はい、少ないんですね。はい、そして、くまモンが作った、そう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 、北見渋うちわ。これですよ。サイン入りですよ。くまモン。ちょっとよくわかんないけど、書いてありますよね。そうなる。ちょっと仰いでみてください。やっぱり違うでしょ、くまモンが作ったから。くまモンの匂いがする。ちょっと待って、どういう匂いですか？あのね、私ね、もう大好きなんですよ、ここのうちわが。そうですか。家に10本くらいあるかな。あ、そんなに。そうですか。じゃあ、せっかくですから、じゃあプレゼントします。あ、ありがとうございます。11本目。11本目です。貴重ですよ、これは。誰も手にしたこともない。本当ですね、大事にします。ありがとうございます。ではですね、今回訪れた場所をご紹介します。こちら、くまモンが訪れた熊本県の伝統工芸品、くたみ渋うちわ。栗川商店です。電話番号0968462051。そして水遊びができる竹間渓谷キャンプ場、問い合わせは0968322103までお願いします。さあ、続いてくまモンと訪れるのは、サイコロを振って行き先を決めました。こちらですよ。サイコロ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 。果たして出た目は？お兄さん、何の目が出てるか教えてください。ゴー。5番は何だ？じゃん、水俣市。水俣市でくまモンの旅をお届けします。お楽しみに、はい。